っとお前さんもここに来たか。例の武器ここにありそうなんだろ。仮面野郎も目撃されたって話だしな。ねえ例の武器とか仮面とかそんなのどうでもいいから早く進みましょうよ。こんなおっかないところに長居したくないんだけど。そのおっかないところをこれから隅々まで探索しようって話なんだが。帰らないわよ。君とゼノ二人だけにするなんて危ないもん。はいはい、そうですね。まあお前さんとせっかく合流できたんだし仲良く一緒に行くとしようぜ。でどう探していくかって話だが。またよ。龍族敵。落ち着けってエコ。どうもそんな様子じゃないぞ。こうに先の感謝を述べる。そして我は言葉を預かった。ここより西進み地先にて五を待つ者がいる。託すべきものがある。そうおっしゃっていた。役は果たした。我は去る。行く行かないは五の自由だ。うわすげえ迫力。幽族ってああやって喋るんだな。喋るっつうかテレポシーか。しかしなんだっけか、西に進んだ先で誰かが待ってるだったか。さすがに罠って感じでもなかったが、どうするよ。進む道は任せるぜ。出た。エコー、お前はいつまで俺にひっついてるつもりだよ。してないわよ。ゼノが暴れそうだから抑えてただけ。お前の中で俺は一体どういうキャラになってるんだ。任せなさい。よろしくな。竜族がいるぜ。お前さんを待ってたって感じだな。
ークスの子よ。さっきの竜族が言ってたこいつを待ってるのってあんたのことか。我が呼んだわけではない。我は言葉を預かるのだ。しかし見事なものだ。そなたとあの研究者はことも対応してみせた。いや、それだけではない。さらなる先を切り開いた。そなたとの出会いに感謝。雑談が過ぎた。我の言葉、その意味は、すべて、この先、奥で待っている。進むがいい、アークス。なんとも盛り上げてくれるな。さて、奥では何が、気をつけないとダメだよ。まだ罠の可能性もあるんだから。もういいからお前帰れって。高所恐怖症でへっぴり腰っておよそアークスとは思えないぞ。うるさい。この無礼者とは
我が戯れよう。邪魔をするなら殺す。面白い。我らの力その身に刻め。邪魔だ、さっさと行け。誰かが待ってるって話だと思ったんだけど、誰もいない？アークスの子、よく来てくれた。頭の中に響くような声、竜族か。私はロム・カミツ。ゆえあって姿を見せられず、声での応対となる無礼を詫びる。ロノカミツ、この子をここに呼んだのもあなた？まさしく。旧態依然としていた我ら竜族に一つの鎖が打ち込まれた。そのきっかけは間違いなくあなたのうちにある。感謝する。鎖ね。
まあ竜族の空気がなんか若干変わってきた感じはするな。とはいえただ感謝を述べるためだけにここに呼んだわけじゃないんだろな、炉の神津さんよ。無論それだけではない、あなたに渡したいものがある。だがその前に確かめさせてほしい、あなたがそれに足る力を持つのかを。知ってた。なんじゃ、それに見合うだけの報酬を用意してくれてるんだろうな。メロン、神様の声を賜り、それこそお前。よい、この霊、これにと叫びし、その地をこの戦いをもって示してみせよ。よい。その力見届けさせてもらった。この俺らも大義であって、ゆるゆると休むがいい。ありがたいお言葉、アウス。そなたたちにも感謝。久々に心震える戦いだった。ふう、なんとかなったか。本気の竜族ってのはつくづく出た。そのマイクで竜族と渡り合うあなたたちの存在こそが。そりゃそうだ、竜族が好戦的なのはある意味警戒心の裏返しなのかもな。さて本題に入ろう。先日よりあなたがここを訪れていた理由はこれ。いつかしらそれはそこにあった。だが最近になりそれは目覚めた。何が原因かは私たちにはわからない。そこに現れたのは、名役には名役、恩義には恩義。ゆえに私はあなたへこれを託したい。受け取ってほしい。この理由より声が届いた。許諾なき侵入者は撤退したようだ。あなたも帰還するという。さようなら。